ヤブ大名の死は小さな勝利であった。将軍はこの古い寺院を手に入れた。影様は同盟を失ったものの復讐は続いた。すでに十分な武器を手に入れ、彼は将軍への攻撃に備えていた。影様のもと、乙事大将は次々と無慈悲に村を襲撃していた。彼らは回を重ねるごとに傲慢になり、その一方で将軍は江戸城での暗殺を恐れ、龍之介を密かに避難させる命令を無限に出すのであった。反逆者ヤブに対して不注意であったな。さらなる敵の強襲を増やしただけではないか。ヤブ大名が影様かと考えました。しかしそれは間違いで、全て私の責任でございます。弟が今幕府軍を率いて戦っておる。そなたとその部下を弟の指揮のもとに置こう。はは、仰せのままに。昇様に仕えるのは幕府への奉仕に違いありませぬ。弟を助け、この反乱を終わらせよ。まだ影様に損害が残っているかもしれぬ。反乱を鎮めるまでどれほどかかるのであろうか、無限先生。わかりませぬ。確かに、もし町が攻撃に遭えば、お前が安全にしてくれた方が安心だ。父上、旅支度をせよ。無限がすぐに向かう。わかりました、父上。先生、たった一人の息子だ。安全なところへ連れて行ってくれるな。命を懸けてお守りいたします。信じておるぞ。では行け。そしてそれが済んだら弟の八重に向かってくれ。仰せのままに。昇様、ただいま参りました。無限殿、我が密偵が戻った。反乱は飛騨の村菅沼で起きているとの報告だ。調査をいたせばよろしいでしょうか。さようだ。何としてでも乙事の計画を知る必要がある。偵察ですね。酔いに乗じて村に入り探ってまいります。無限殿、あなたは農民の生まれだと聞いている。百姓の扱いはもちろん知っているはずであろうな。息子よ、敬意を払い。申し訳ない、無限殿。いえ、構いませぬ。無限殿、あなたと竹馬さんは菅沼に向かってほしい。私もお供してよろしいでしょうか、昇様。ならぬ。そなたの技量は飛騨に最適だ。抵抗が強力なところだ。そなたと二人の仲間でそこにすぐ向かってくれ。仰せのままに。昇様、私がこの組を指揮いたします。誰があんたを大将にしたんだ。みんなで一緒に同じところへは行けないの。静かに、雪殿。父上の決定だ、小娘。誰に質問をしてると思っている。そのはて、誰じゃったか知りもせんが、お主へわしらの前で子供を怖がらせてくれたの。なんだと、この老いぼれめ。やめろ。乙事は影様の名を使い混沌をもたらしている。すぐさま奴を見つけ正義を遂げるのだ。はっ、昇る様、必ずや勝利をつかんでまいります。
ここが飛騨村か。暗がりのみを行こう。光は避けるんだ。そうですね、隼人さん。けど反乱の計画についてもっと知る必要があるわ。村人はひどい扱いを受けているわ。私たちのことをバラしたりはしないはずよ。もし自分たちの姿を見せたとしても。酒場ではいろいろな話が飛び交っているわ。必ず何か得られるはずよ。混みすぎだな。馬小屋はどうだ。人は少なく隠れられるところは多い。酒場の方が安全だわ。それとお互い変装の服が必要よ。新しい服が着たいだけだろ。どっちに行くのか決められないのかな。では行きましょう。夜を利用するんだ。夜に働くのは最高だ。それにはそれの良さがあるわね。隠れてろ。光は避けて誰にも見つからないようにする。闇を利用しろ。そうだね。百姓め。メロディー行くわよ。素敵なメロ。罠さん起きてね。用心深くね。闇を利用するのよ。仕事だ。音を立てるな。いつでも準備はできているわ。移動中よ。行かないの？蛇みたいに舞い鳥の声。罠さん雲の巣に足。メロディー行くわよ。消すわけにはいかぬ。こそこそと。うまくいったわ。私にもふゆっくりと。鳥の声。明かりをすり抜けて。素敵なメロディー。燃やしてやる。待っても無駄だな。向こうからは見えないわ。楽しいわね。ちゃんと動くわね。メロディー行くわよ。鳥の声まだ使えない。なんだ。さあしあし。これほどのご親切に。バッチリな罠ね。なんとお礼を言ったらいいのか。誰もいらないんでしょう。無理。我ながら上出来。闇から闇へ。素敵なメロディー。そうだね、蛇みたいに巻いてるわ。何事も闇と一緒に。いつでも準備はできる。まるで夜の狼のこと。謎謎かな。今メロディー行くわよ。誰だ。静かにして。鳥の声今。誰かいるのか。まだよ。うまくいったわ。もらうわ。そう静かにね。簡単ね。
ち着け。静かに。集中だ。時間は無駄に死なせてみせる。うぬぼれるな。闇のごとく。水のように動け。と手裏剣術。音を立てるな。いただくぞ。夜の刃だ。燃やしてやる。火を消すわけにはいかぬ。イエイ、やった。爪が仮中よ。見つからないようにね。夜の泥棒ね。できるわよ。小汚い百姓め。まだ全部じゃないだろ。え？赤い計画実行中。そして朝の雪。ショーの始まりね。光は避けるのよ。敵の視野に入らないように。気づかれないままね。新しい闇、気づかれるわけにはいかないわね。幕開けね。風で明かりが消えたか。かんざしよ。優雅な死。闇と一緒に動く。密かに。水のように動け。明かりは避けろ。手裏剣が使える。俺にぴったりの仕事だ。手裏剣を使おう。手裏剣術。風を切る。夜の刃。突入する。闇のごとく。明かりは避けろ。こそこそした狐みたいに。しー、明かりは敵だもん。明かりをすり抜けて。柔らかいお光は避けるの。静かな意思表示ね。闇を利用するのよ。移動中よ。幕開けね。計画実行中。光は避けるのよ。光は忍者の敵だ。
手裏剣が使える。静かに。まるで夜の狼のごとく。手裏剣術。夜にいれば。夜を利用するんだ。今は優位に立っている。優雅な解決法ね。我が刃は鋭い。手裏剣を使おう。せいせいせい。風を切る。やった。音を立てるな。明かりはさ。ね、静けさが私たちの味方よ。ショーの始まりね。斬新な小道具よ。気づかれないままで優雅な解決法を見つけしがこの虫。いつでも準備ができる。闇を利用するのよ。終わらせてみせるわ。今日は死人が多い単なる部屋組み。視界が悪い。夜の刃。手裏剣が使えるべきだ。待っても無駄だな。夜の刃だ。夜が味方よ。闇から闇へ。できるわよ、ピストルさん。竜の先見つからないようにね。赤い葉。闇と一緒に。そして朝単なるヘアピンね。光はさ。ありがとうございます。移動中よ。密かに。優雅な解決法ね。闇を利用するのよ。簡単に隠れられる。いきなり悪いわね。幕開けね。終わらせてみせるわ。光は避けるのよ。計画実行中。準備完了。闇を利用しろ。静かに。突入。手裏剣が使える。そのやり方で行くのはあまり賢いとは言えんな。ハヤトさん、もしかして泳げないとか。バカを言うな。夜を利用するんだ。音を立てるな。まるで夜の狼の。闇のごとく。静かに。夜を利用するんだ。突入する。手裏剣を使おう。水のように動け。闇を利用しろ。夜の刃だ。まるで夜の狼のごとく。手裏剣が使える。明かりは避けろ。柔らかいおじぎ。静かな意思表示ね。密かに。闇を利用するのよ。ショーの始まりね。闇と一緒に動くの。敵の視野に入らないように。しっかり見張る人たちようね。いつでも準備はできている。音を立てるな。手裏剣術。せっかく。いや、刀で痛くない。
個人的な恨みはない。俺にぴったりの仕事だ。夜を利用するんだ。まるで夜の狼のごとく。何事も優美に。視界が悪い。シリケンを使う。風を切る。俺にぴったりの仕事だ。そこには行けない。闇のごとく。闇に隠れるのです。黙れ。終わらせてみせるわ。光は避けるのよ。計画実行中、闇と一緒に動く。なぞなぞかな。抜き足。行くぞ。そろそろ時間だ。自由にしてください。黙れ。見られないようにするのよ。準備いいわよ。明かりは敵だもん。こそこそした狐みたいに。静かにして。そろそろ時間だ。今行くわ。ゆっくりと闇から闇へ。黙れ。やめて。終わらせてみせるわ。仕掛けがいっぱい。明かりは敵だもん。そう、静かにね。今行くわ。見つからないようにね。こそこそと。そろそろ時間だ。お願い、ジン。光は私たちの敵よ。幕開けね。落ち着け、集中だ。俺にぴったりの仕事だ。静かに。夜を利用するんだ。そろそろ時間だ。おお、酒。お願い、自由にしてください。黙れ。うぬぼれるな。手裏剣術。手裏剣が使える。静かにして。こそこそした狐みたいに。そろそろ時間だ。いつでも準備はできている。私たちは抜き足。黙れ。くぞ。手裏剣を使おう。せっせっせっ。狙いは外さない。闇のごとく。音を立てるな。いただくぞ。明かりは避けよう。闇を利用しろ。手裏剣術。風を切る。突入する。ありがとうございます。水のように動け。夜の刃だ。あの男たち、あんなことしようとしてたなんて。わかる、わかるわ。あいつら嫌いだ。できることをしよう。行くぞ。ショーの始まりね。特別なこと。単なる部屋さんね。
向こうからは見えないわ。簡単ね。さしあし、ワナさん、嫌なサプライズでしょ。明かりをすり抜けて。メロディ、行くわよ。抜き足、鳥の声。あれだ。すごく鋭いわ。誰もいらないんでしょ。仕事だ。音を立てるな。明かりは避けろ。夜の刃だ。水のように動け。手裏剣が使える。手裏剣術。闇に隠れるのです。ショーの始まりね。最も優雅な小道具ね。はあ、来てたからな。はっ、かんざし。闇よりいい感じだ。一滴の血、闇の語彙。目立たないようにしましょう。優雅な解決法ね。敵の視野に入らないように。待っているぞ。まるで夜の狼のごとく。仕掛けが見つからないようにね。できるわよ。素敵なメロ、蛇みたいに舞い。鳥の声、こそこそと。隠れても無駄だ。バッチリな罠ね。これほどのご親切に。夜の私にもなんとお礼を言ったらいいのか。闇を利用しろ。刃が血を欲しがっている。おお、酒か。何か見えるぞ。俺が見える。俺にぴったりの仕事だ。幼児隠れの術。ほう。あ、剣術。数よりも腕を立てるな。静かに。手裏剣が使える。酒か。見られないようにする。気づかれないままで。光は忍者の敵だ。
夜を利用するんだ。手裏剣を使おう。突入する。闇のごとく。夜は憂鬱だな。闇を利用しろ。幼児隠れの術、水の剣術。何か聞こえたような。風か。神道滅却。突入する。夜の刃だ。闇を利用し、幼児隠れの術。剣術。闇を利用しろ。夜の刃だ。時間は無駄にしないで。終わらせてみせるわ。密かに。夜は憂鬱だな。光は避ける。まずは変装がしっかり見張る人たち用ね。おお、酒か。特別な粉よ。ショーの始まりね。夜が一番働きやすい。静かに。音を立てるな。音を立てるぞ。剣術。今だ。気を散らしちゃいかん。静かに。明かりは避けろ。突入する。幼児隠れの術。音を立てるな。闇のごとく。夜を利用するんだ。手裏剣が使える。静かに。やった。俺にぴったりの仕事だ。水のように動け。明かりは避けろ。突入する。夜の刃だ。まるで夜の狼のごとく。お酒だ。静かに。俺が敵の気をそらす。幼児隠れの術。
まだ時間がいる。俺にぴったりの仕事だ。闇のごとく音は出な。夜が味方よ。行くわよ。うん、ちゃんと動くわね。雲の巣に足を踏み入れるってね。素敵なメロディー。ゆっくりとコソコソしたキツネみたいに。見つからないようにね。誰だ。簡単ね。出てこい。明かりは敵だもん。鳥の声。誰かいるのか。茂みなんかカモフラージュにならないぞ。静かにね。もらうわね。視界が悪い。完璧だ。突入する。おお、酒か。手裏剣を使おう。俺にピッ、手裏剣術。せっせっせっ。闇を利用しろ。手に入れた。静かに。夜の刃だ。これは何だ。どこかのアホが消したに違いない。刃が血を欲しがっている。はっ。そこで眠っていろ。夜を利用するんだ。明かりは避けろ。まるで夜の狼のごとく。道はまっすぐとは限らない。ここでできるわよ。いつでも準備はできている。夜を利用するんだ。目立たないようにしましょう。夜が一番闇を消す。いつでも準備はできているわよ。優雅な解決法ね。終わらせてみせるわ。闇を利用するのよ。幕開けね。闇と一緒に動く。待っているぞ。俺にぴったりの仕事だ。水のように動け。
夜の刃だ。まるで夜の狼のごとく、闇のごとく。静かに突入する。明かりは避けろ。闇のごとく、音を立てるな。夜を利用するんだ。面白い。この情報は重大ね。安全なところへ移動して分かったことを話しましょう。明かりをすり抜けて狐が狩り中よ。みんないる？ここです。簡潔にな、ユキ。乙事大将自身がここにいるみたいね。村の長老と話をしているわ。盗み聞きしましょう。何か計画のこと話すかも。同感よ。好機を伺いましょう。もし近づけたら変装して。こういうのはどうだ。あんたは変装して、俺は影から。誰がよりうまくやれるか。やるべきことに集中して。ハヤトさん、子供じみた遊びは終わった後にしましょう。I'll stop here for now. See you next week, you guys.